続いては事例紹介としてダイヤ工業株式会社様からのインタビューをご覧ください。ダイヤ工業株式会社の開発部門の側と申します。当社は岡山にある医療用品のメーカーで主にサポーターやコルセットなどを製造販売しています。10年ぐらい前から空気圧人工筋肉を使った研究開発を進めてまして、それを使って軽量柔軟なんですけどアクティブに人の動きを支援できるようなサポーターを開発しています。栗田先生と進めているのは主にリハビリの現場で、主な対象としては脳卒中の肩麻痺の方を対象にしているんですけど、その方が、歩行のリハビリを行われるときに、動きを助ける装置を作っています。それを空気圧人工筋肉を用いてなるべく軽くて柔らかい服のような装着感に近い状態で動作支援ができるものを開発しています。これまでその装置は当社で開発はしてきたんですが、今そこに、センサーを入れてですね、患者さんの、動きが分かる状態にして、これまでセラピストの方が患者さんの様子を見て、どういうふうに支援するべきか、どういうリハをするかっていう判断をしていたところを、そのセンサーを使うことでセラピストの方の判断が必要なくその方のに合った設定ができたりですとか、とリハビリをする前とした後、あと経過とかっていうのがそのデータから見て分かるような状態を作りたいと思って開発しています。もともと人工筋肉を使ってそのサポーターをアクティブにしようとしたこと自体は、サポーターこう運動器の疾患のある方の中でも割と軽度の方の方が対象になるんですけど、そういうものを作っていると重度の方からもこう要望とニーズはいただいてですね、ただなかなかサポート従来のサポーターの技術だけでは、そういった方の要望にはお答えきれなかったんですね。で力を強くする必要があって、で、ただサポーターのいいその柔らかいとか使いやすいっていうところは残すべきだと考えて、それをなるべく妨げないような方法がないかなということで、その時に出会ったのが空気圧人工筋肉で、他のアクチュエーターと違って軽くて柔らかいっていうところがサポーターとの相性が良かったので、それを組み合わせて、ることで本当に服みたいなそういう装置を実現しようと考えました。あと今栗田先生と取り組んでる内容のきっかけとしては、実際にリハビリの現場だとセラピストの方が患者さんに一人ついて、その患者さんの症状を見ながら実際にリハビリをされるんですけど、セラピストの方の補助とか手技だけではなかなかアプローチできない部位があったりですとか、そのセラピストの方の判断が個人によっても差があったりですとか、そういう問題をいろんなところで聞いていて、それが人工筋肉を使った装置と、あとその装着者、患者さんの動きが計測できるようなセンサーがあれば、セラピストの方に人間の判断に頼らなくても、その方の症状に合わせたリハとかができるようになるんじゃないかっていうふうに考えて開発を始めました。これまですでに実用化しているものでいうと、
握力、手の動きを支援するタイプのものと、歩行の時に股関節の動きを支援するタイプのものを実用化してるんですけど、やっぱり一番喜んでいただけるのは、装置が軽くて柔らかいので、その違和感とか、あと人によっては恐怖感とかですね、そういったものがなくて、自然に使えるって言っていただけます。そういうところは本当に親和性というか、人の動きを強制的に妨げるような力とか雰囲気がないので、そこはすごくいいところかなと思っています。これまでのリハビリ現場で言うと、そのセラピストの人がそのリハを行って、その患者さんが回復していく過程とかっていうのが、そのセラピストの方の中でだけの蓄積だったり、言っても病院、その所属する病院の中での蓄積までにしかなってなかったと思うんですけど、 AI で、あと実際にデータを取って、それをビッグデータしていくってことは、これまでできなかったような、その全体、それこそ使ってくれるところが日本だけじゃなくて世界になれば、いろんなところで使ってくださってる方のデータが蓄積されていって、蓄積されていくっていうことですね。それこそ かなり個人の判断でされてたり、病院によってやり方が違うっていうのが往々にしてあるんですけど、それぞれ先生方はこれが一番いいと思ってされてると思うんですが、それが統一されてないっていうのは、実際にユーザー側にとっても当然デメリットも出てくると思いますので、そこがきちんと統一される、本当に最適なものがどんなものなのかとか、患者さんの回復度合いの判断基準が明確になるっていうのは非常に重要なことで、その AI が力になるところではないかなと思ってます。次のプログラムでは運動感覚支援技術についてご紹介します。